さあ、皆さん、パッと見、いつもと同じような仕事の動画ちゃうのと思われたと思うんですが、ちょっとなんかいつもの動画とはちゃうんちゃうっていう、制服着てるけどなんかちゃうんちゃうっていうところあるんですけれども、お気づきいただけましたでしょうか？今日は珍しくめちゃくちゃなんか空港に人が戻っております。っていうのも、サンクスギビングデーっていうのがあって、祝日なんですけどね、ロングウィークエンドで連休なんですよ。で、今日はその中日の日曜日なんですけども、っていうのもあるのか、空港にかなり今日は人が戻っております。はい、ということで皆さんこんにちは、リュークルでございます。今日はですね、いつもだいたい制服モザイクかけてて、ネクタイには何の色かわからんし、いつも黒やんって思われると思うんですが、今日は、ね、実はピンクのネクタイを私着用しております。はい、でこれは今日本の航空会社でも結構多い、やってる航空会社多いと思うんですね。航空会社以外の会社もですけれども、10月はですねピンクリボン月間と言いまして、乳がんの早期発見を啓発する、月間となっております。でピンクリボンが啓発月間のシンボルになってるんですけれども、で私の会社でも10月はですねピンクリボンの着用が許されております。はい、でこのピンクリボン、ただピンク着てるだけかって言ったらそうじゃなくてですね、私の会社の場合、制服っていうのは基本会社から支給されていて、必要な数ね、大体会社からいただくその、制服を買う用のお金みたいなのがあって、そこからね基本買うので、自分のお金で制服買うってことはあまりないんですね。よっぽどなんかエクストラに欲しいとかじゃない限り。でもこのネクタイに関しては、その会社からのクレジットっていう、会社からもらえるお金は使えなくて、自分で購入する必要があるんです。でこの購入した金額が全部乳がんの早期発見とか乳がんの治療とか、そういったことに役立てれるようにですね、募金という形になっております。なのでこれを着用しているクルー、空港のスタッフもそうなんですけれども、自分実費で購入して、それがね全て募金というかドネーションしている形になっております。ということで、10月実は私バケーションということで有給休暇が入っておりまして、10月結構休みが多くって、あんまりフライト入ってないんですけれども、今日数少ないフライトなんで、ピンクリボンじゃない、ピンクのねネクタイをつけてみました。で今日はですね、国内線の2日間2デートリップに行ってまいります。まずはトロント便に乗務して、バンクバトロント乗務して、そこからトロントモントリオール、これめちゃくちゃ短いフライトなんですけど、一応ジェット機なんでさらに早く着くっていうね。はい、ということで、それをやってモントリオールで、20時間ぐらいあるのかな。でモントリオールを夕方、今度また5時に翌日出て、で今度はカルガリーに行って、でカルガリーで飛行機乗り換えてバンクーバーに帰ってくるっていうね、結構シンプルな、1日2つのフライトだけやるっていうね、結構割と簡単シンプルなフライトって、こんなん言ってたらね結構大変なことになったりするから、簡単なフライトなんてないって言っておきましょうか。ということで、はい、こういうことで今から行っていきたいと思います。ちなみに今日サンクスギビングの中日なので、もしかして忙しいフライトになるかもしれへんななんて言っておきましょう。それでは後ほど失礼いたします。ちなみに私の会社ではですね、このピンクリボン月間以外にも、9月はですね、カナダ先住民の方々の迫害の歴史を考える月なんですけれども、その時にはこちら、エブリーチャイルドマターズって書かれたオレンジリボンのピンも着用していたりしておりました。でその他、毎年6月はですねプライドマンスと言いまして、 LGBTQ コミュニティの平等であったり権利であったりっていうことをですね、考える月ということで、こういうふうにレインボーフラッグのピンをつけたりすることもあります。はい、ということでね、今回は2日間のトリップということで、割とパパッと終わるんですけれども、ステイ先はですねカナダ東部のモントリオール、場所この辺で、この日はですね2便を乗務いたしまして、こちらステイ先モントリオール、ピエールエリオットとトルドー国際空港に到着いたしました。長ないっていう話なんですよ。これね、何人分の名前くっつけたんと思うでしょう。でも実は一人なんです。ピエール・エリオット・トルドー首相っていうのがね、元首相っていうことでいらっしゃったんですが、その息子さんが今カナダの首相ですね、ジャスティン・トルドー首相なんですけれどもね、そのお父さんの名前がこの空港についております。空港レター、スリーレターは YUL、 ゆるゆるやんって言おうと思ったら、めちゃくちゃ名前長いから、どっちか言ったらキツキツやんのモントリオールで覚えてください。分かってます、自分でも無理やりなんは分かってるんです。ラッシーボンソワーぐらいしかね、私フランス語言えない。もう一個あったわ、シャネル。
これぐらいです、私の知ってるフランス語は。ということで、こちらモントリオールはですね、完全にフランス語圏の街となります。カナダ言うても広いもんで、まあトロントやらカルガリー、バンクーバーっていうのは英語が第一言語になってることが多いんですけれども、こちらケベック州、まあモントリオール、ケベックシティ、この辺り完全にフランス語が第一言語。もちろん空港内のアナウンスも英語よりもフランス語が先に流れたりします。で、今回のモントリオールステイはもう全然時間が短かったんで、ちょっとなかなかホテルを出ることがなかったんですけれども、まあこれとは別にモントリオールでじっくり観光した時の動画撮っておりますので、それまたね、後日上げたいと思います。もしよければご覧いただければというふうに思うんですけれども、ということで今ホテルに向かっております。ちなみに私かなり前にモントリオール来た時、頭こんがらがってね、まあはいっていうのを日本語ではい、まあ英語だったらイエスみたいなことですよね。で、まあスペイン語だったらシーっていうじゃないですか、シーシーみたいな。で、まあメキシコとかも行ってたりしたんで、なんか頭すごいこんがらがってね、え、何やったっけ、フランス語のイエス、はいって何やったっけってなって、とっさに言ったのが、オレって言ったんです、私。はい、そんなしょうもない話なんかしながら、もう少しでホテルです。モントリオールのホテル着きました。ここのホテル初めてなんですけど、めっちゃ広々してる。しかも、あ、イリーのイリーのエスプレッソマシンが、まあ私コーヒー飲まないんですけど、いやーこれコーヒー好きな人絶対嬉しいんちゃいますか言うて、はい。でもちろん冷蔵庫もあるよ言うてますけれども、ほんでね、めっちゃおしゃれ、めっちゃ広々してる。すいません、私一人で使わせていただきます。ほらこの椅子も可愛いもん、家に欲しいもん。ほんでこのライトも、これあれやん、ほらハリウッドの女優がここに座ってスポットライト当ててさ、足組んで喋るやつやんか。インタビュー受ける時の椅子やないの。このお水は多分有料なのかな。めっちゃだって良さそうなお水ですもん。ちょっと何も書いてないけどね、どうなんでしょうか。はい、そしてね、外がめっちゃ素敵。あーこれちょっとカーテン、遮光を閉めないと見えないかもしれないんですけど、もうここね、がっつり空港なんですよ、目の前。ほら、見えるかな？滑走路も見えるな。止まってる飛行機も見えますし、こっち行くとね、普通に空港のターミナルのビルなんですよ。まあ直結なんですけど。いやー、めちゃくちゃいい部屋でびっくりでございます。まあこのモントリオールのホテルはですね、明日の夕方4時までですね。で、5時の便で帰ります。帰りますというか、まずカルガリに向かいます。これも可愛いっていう、可愛いは違うか。なんていうんですか。お皿みたいな、ついてますわ、3つ。ねえ、もうね、おしゃれな人がやることはね、やっぱ私たちで言うと飽きませんね。私にはね、考えがつかない。このね、お皿を壁につけようなんて私思わないですもんね。さすがでございます。そして、お手洗いは、シャワーブースですね。で、ここすりガラスになってますんで、よければベッドルームから覗いてくださいっていうパターンですね。ほんで、まあこちらお便器があるんですけれども、めっちゃ広々してるっていう報告でございました。で、今気づいたんですけどね、モントリオール空港のターミナルのね、上、モントリオールって書いてあると思うんですけど、O のところよ、見てください。ピンクリボンになってる。ほんとこういう感じでね、空港のサインまでもピンクリボンが施されたりします。はい、ということで今回モントリオールのステイの動画、ホテル紹介しただけやんって話でね、本当に申し訳ないんですけれども、今日私この動画で何をお伝えしたいかっていうと、やっぱり10月はピンクリボン月間ということで、最後に皆さんに大切なことをちょっとだけお伝えしたいと思っております。ということで、ピンクリボン運動とかピンクリボン月間についてはですね、Google でピンクリボンって検索していただければ、たくさん情報が出てまいります。で、男性の私がですね、こういったことを言うと、もう何やのそのおせっかいとか、何であんたがそんなこと言うてんのって思われる方もいらっしゃるかもしれないんですけれども、なんせピンクリボン月間ということ、そして大切な人のためにね、これだけ言わせていただきたいんですが、乳がんの場合、早期であれば 90% 以上が治癒するそうです。この情報はですね、国立がん研究センターから出ております。ですので乳がんの場合はですね、早期発見がもう何よりも大切だそうです。はい、本当にね、乳がん検診とかあると思います。乳がんだけではなくていろんながん検診があると思うんですけれどもね、こんな若造に言われんでもな、そんなこと分かってるわって皆さん思ってらっしゃると思うんですけれども、念のため、ピンクリボン月間ということで、リマインドさせていただきました。本当にね、乳がん、がんの以外の病気でもですね、本当に何でも早期発見が大切になるんだなっていうのを改めて思うんですけれども、この機会をお借りいた
たしまして、まあ、こんな若造の私からお話しさせていただきました。恐縮でございます。最後噛んでしまいました。ということで最後かなり真面目なお話になってしまったんですけれども、今日の動画はこの辺りにさせていただきたいと思います。また次回の動画ですぐお会いしたいと思います。それではさよなら、バイバーイ。